Aparentemente, puta que no se quedó pegado. Pum, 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 pum. ベジータとブルマの息子トランクスは正義感に燃える少年に成長していた。人造人間は一体何のためにこんなひどいことを。そして唯一残った戦士として、ゴハンはたった一人で人造人間たちと戦い続けていた。トランクスはそんなゴハンの強さに憧れ、ゴハンと共に戦いたいと願い出るのだった。ゴハンさん、僕は強くなりたい。強くなってあいつらをやっつけたい。お願いです、僕に修行をつけてください。絶望の未来、最後に残った二人の戦士。そうか、わかった。トランクス、ありがとうございます。僕頑張ります。それから数日後、トランクスは人造人間と戦う強さ。よし、
今日の修行を始める。はい。分かってると思うが、人造人間の強さは半端じゃない。俺は本気で相手をする。君は分かる。気にするけど、これを倒せるくらい強くなって、その調子だ。人造人間を倒す力を手に入れるんだ。はい、その息だ。よし、飲み込みが早いぞ、トランクス。さすがだ。まだまだいけますよ。いいぞ、トランクス。さすが。そんな、本当そんなことだといいけど。さあ、今日はこれくらいにして帰ろうか。そうですね。じゃ、途中まで。はい。早く帰らないと母さんを心配させちゃうぞ。今こういう時だからね。ところでブルマさんは相変わらず元気かい？はい、元気にやってますよ。今ちょっと開発してるものが手こずってるみたいですけど。へえ、ブルマさんでもそんなことがあるんだね。大した敵じゃなさそうだ。あそこで誰かが。大丈夫ですか？君と。あいつに襲われてたんですね。いかん。なんだ。あの警告音は。何ですって。聞こえたよ。もうダメだ。トランクス、君はこの人を安全なところへ。わかりました。トランクスたちは隠れられただろうか。なんだ、お前だったのか。新しい。ああ、これじゃいつもとか。人造人間。なぜ来たんだ。僕もご飯さんと一緒に。君はまだ奴らと、まあせっかく来てやったんだ。
仕方ない。あ、はい。これ記憶に死んでくんだ。それでも勝てない。くぞー。勝とうと思うな。生き延びることを考えるんだ。とにかく隙を作ってここから離脱するんだ。はい。今頃何の相談をしている。少し気を抜いていたか。なるほど、少しはやれるらしいな。どうした、わざわざ来てやったのにその程度か。逃げるなら今しかない。トランクス、この隙に逃げるんだ。はい。やれやれ、どうやら逃げたらしいな。大して楽しめなかったし飽きちゃったよ。そうだな、次はもっと楽しめるといいが。あま、よし、そうですね。そういえばちょっと心配だな。はい、わかります。おじさん、大丈夫でしたか。おお、君たち無事だったか。はい。いや、いえ、あれは昔レッドリボン軍が、もともとはレッドリボン軍の施設を巡回して、だけどこの辺りは、ああ、メカがもはや施設の巡回という命令も忘れ、しかも今その警報を聞きつけるのは人造人間と戦いたくなければ、あのドローンにもし警報が鳴ってもすぐに破壊すれば。なるほど。それにしてもおじさん、実は私はレッドリボン軍の機械には未公開の技術が使われていてな、中でもドローンを指揮する特別なドローンには特に貴重な部品が、それが欲しくてドローンをどうにかできないか考えていた時に見つかってしまい。そんな、そうですよ、もうあれ、そうだな。だがもし君たちが指揮をして、もちろんお礼は、確かにドローンを、おお、いや、分かりました。ああ、それで構わないよ。人造人間を呼び寄せるドローンか。ああ、だが下手をすると人造人間と余計な戦いをすることになる。ええ、そうですね。よし、それじゃ。はい。ドローンに見つからないようにしないと。敵じゃなさそうだ。
に合ったか。ふう。手持って持って持って。よし。これで人造人間は来ないはずだ。もうすぐ人造人間が来てしまう。しまった。よし、これで人造人間は来ないはずだ。俺に任せるんだ。は、はい。うろちょろと目ざ。どこまで耐えられるのかな。ほらほら、もっと遊んでくれよ。それで本気のつもりか。僕じゃ奴らに勝て。母さんと僕だけしかいない家だ。いらっしゃいませ。ありがとうございます。いろいろあるよ。毎度。人造人間のせいで街はめちゃくちゃだ。やあ。
今日は疲れただろ。はい。母さん、ちょっとご飯さんのところに行って。最近よくご飯くんのところに行ってるみたいね。まさか何か危ない遊びでもしてるんじゃないの。まさか。ふーん、まあいいわ。どうせなら晩ご飯でも。結構たくさん。ありがとう母さん。ご飯さんもきっと。気をつけるのよ。よし、ごはんさんのところへ行こう。今日は何の修行かな。ごはんさんと食事か。いろんな話が聞けるかも。楽しみだな。それにしても母さんに修行のことバレてないよな。木が湧き上がってくる。大した敵じゃなさそうだ。おいしそうだな。大した敵じゃなさそうだ。大した敵じゃなさそうだ。らっしゃい。
毎度。いろいろあるよ。毎度。こんにちは。それでは。大した敵じゃなさそうだ。ごはんさんだ。お待たせしました、ごはんさん。昨日はちゃんと休めたか？体調が万全。大丈夫です。よし、実際に戦って分かったと思うが、やはり人造人間は強い。あ、はい。いきなりはさすがに難しい。それじゃあ行きますよ。よし、かかってこい。調子が出てきたみたいだな。いい攻撃だが、それだけじゃスーパーサイヤ人にはなれない。いかんだスーパーサイヤ人に進む。スーパーサイヤ人になるための鍵はいかんだ。怒りを高めた先でスーパーサイヤ人になれる。スーパーサイヤ人になるのって難しいんですね。怒ってみてはいるんですけど。そんな簡単にはなれないさ。気を高めて怒りを爆発させる。言葉では簡単だけど、実際にできるようになるにはもっと修行が必要だ。はい、頑張ります。そうだ、母さんが今晩一緒に食事をし、食、ええ、もうご飯さんの分も準備してると思いますよ。そっか、やった。じゃ、エントリボン軍のドローンが出現。
生しているみたいよ。気をつけてね。母さんも喜びますよ。ブルマさんと食事か。久しぶりな気がするよ。ごはんさんは母さんとずっと昔から知り合いなんですよね。ああ、最初に会ったのは俺が4歳の頃さ。思えばあの日から人生が全く変わっていったんだよな。へえ、何があったんですか？そうだな、父さんの生き別れの兄さんにさらわれた後、いろいろあって突然半年くらい一人ぼっちでサバイバル生活を。ちょっとどういうことですか？4歳の頃の話ですよね。あれながらすごい話だと思うよ。なんだかすごすぎてどういう話か全くわからないや。下手にドローンを刺激すると人造人間を呼んでしまう。悩ましいな。せい、もっ、間に合ったか。せい、持って。よし、これで人造人間は来ないはずだ。持って、間に合ったか。なんとか壊せたか。持って。指揮しているドローンを仕留めた。せい、もよかった、なんとか壊せたか。間に合ったはずだ。よかった、なんとか壊せたか。他のドローンも止まったみたいだな。よし、これで人造人間は来ないはずだ。人造人間のせいで街はめちゃくちゃだ。よし、きっと間に合ったはずだ。他のドローンも止まったみたいだな。よかった、なんとか壊せたか。
品を手に入れてくれたのかね。大した敵じゃなさそうだ。着きましたよ。ただいま、母さん。ご飯さんを連れてきたよ。おかえり、トランクス。それにいらっしゃい、ご飯くん。はい。ちょうど夕食の準備。近頃は人造人間のせいで欲しいものがなかなか手に入らなくてね。その代わり、ありがとうございます。ブルマが腕によりをかけて作った料理を囲んで、トランクスとご飯、ブルマは楽しい食事の。ごちそうさまでした。とても美味しかったです。ご飯さん。いや、だって。その道着着て、あんな食べ方をしてるのを見ると、お父さんのこの道着、お父さんみたいに強くなりたい、そう思って作ったんです。お父さんはいつもマイペースで、母さんに怒られてもひょうひょうとし、そうね。それでも俺や仲間たち、そしてみんなのために、いつも一番体と命を張って戦ってました。俺もお父さんがやっていたように。そら、やっぱりご飯さんはすごいや。でも時々噂は聞くわ、人造人間。でもトランクスが憧れちゃって真似したがって困ってるの。うん、バレてないよな、修行や人造。ご飯くん、今日はもう遅いし。それがいいよ。そうしなよ、ご飯さん。あ、ええ、それじゃ。この前の食事の時は母さんに。ブルマさんはやけに勘が鋭いところがあるからな。どうする。ブルマさんに心配かけないためにも休みを入れた方がいいな、たまに。そうですね、わかる。まあ俺は母さんたちに心配かけちゃってるから。父さんと牛魔王さんたちに心配を。そういえば、実は人造人間たちと一人でた。人造人間との戦いでボロボロになった俺を、俺が戦う必要な。でも人造人間に殺されたみんなの仇を取るため。ご飯さん、でも本音を言うと、母さんたちが今どうしているか気になるよ。変なこと話しちゃったな。はい、ご飯さんの代わりに僕が。ご飯さんの家に行ってみよう。今は牛魔王のおじいちゃんも。そうなんですね。
ジさんも確か武術家だって聞いたことがあるけど、やっぱり今も強いのかな。ヒューマ王さんって昔はとても怖い人だったって本当かな。うん、大した敵じゃなさそうだ。母さんとも昔からの知り合いだったんだよね。母さんと僕だけしかいない家だ。体に力が満ちてくる。母さんは今でも研究を続けている。あのさ、ありがとう。よし。武士ね。大した敵じゃなさそうだ。大した敵じゃなさそうだ。大した敵じゃなさそうだ。亀仙人さんたちは潜水艦に隠れてるらしいな。こんにちは。すまんの。
おい。そうですね。はい。ええ。よかろ。え？こりゃ。なんだよ。はい。さて、物資を届けたことを母さんに報告しなきゃ。はい、わかったわ。ええ。人造人間のせいで街はめちゃくちゃだ。みんな無事でいてください。亀仙人さんたちが住んでいた家だな。大した敵じゃなさそうだ。
やれやれ。ああやれやれ。ねえこりゃ。ああやれやれ。なあ。え？ああえ、なんだって？当然だろう。やれやれ。ああ。いえ。おい。はい。亀仙人さん、ありがとうございます。やれやれじゃんな。あれは。早く行かないと。急がないと。大した敵じゃなさそうだ。
ークアルバセット。火が湧き上がってくる。体に力が満ちてくる。なんだかさ、あれは大変だ。すぐこのポンコツども、あっちに行くぞ。さん、危ないですよ。おめ、トラン。はい、なんなんですよ。くわからねえけど、とよし、ここは僕そんな大丈夫です。この子、僕らも狙って攻撃してくるみたいだな。よし、かかってこい。えっちゃ、そこだ。怪我はありませんか、父さん。オラなら無事だ。まあ、あんなポン。それだけ元気。ああ、大丈夫だ。でも、お姉さん来てくれて助かっただよ。いえ。オラか？じゃあ、僕家まで送る。そう。はい。いやあ、父を助けてくれて感謝。いえ、謙遜することはねえだ。おめえが戦ってるとこを見。そういや、噂で聞いてるだよ。え、まずい、まずいぞ。あ、そんな。そうなんか。だ、おめえみてえな子供が、ごはんちゃんだって本当なら今頃偉い。オラも父と同じ気持ちだが、ごはんが戦う。ごはんさんも今は戦うしかないと思ってます。そうだな。もしごはんちゃんに会ったら無理せず頑張れ。はい、それじゃあ僕帰ります。ありがとうな。ブルマさんによろしく言っといてけれ。おめえも気づけてな。はい。あ、僕がごはんさんと一緒に戦っているっていう噂は母さんには。わかった。ごはんさんに父さんたちの様子を伝えてやろう。ごはんさん、まださっきのところにいるかな。早くごはんさんに父さんたちの様子を伝えに行こう。父さんたち、やっぱり心配してたな。僕も戦ってることを母さんにバレないようにしなきゃ。火が湧き上がってくる。ごはんさん、やっぱりたまには帰ってあげた方がいいんじゃないかな。
体に力が満ちてくる。気が湧き上がってくる。ごはんさん、トランクス。ごはんさんが心配してたから様子を見てきたんです。トラブル？はい。変な母さんは？はい、怪我も。よかった、ありがとう。 いえ、それよりも父さん。そうか、すぐには帰れそうにもないけど。それがいいですよ。あ、君も。はい、それじゃ。母さんたちを心配させないためにも。周辺を襲撃した人造人間により多くの被害者が出ています。次に襲撃が予想される付近の住民は速やかに避難を。いえ、それよりも父さんから伝言です。無理せず頑張れ、たまには帰ってこいって。母さん、もう少しだけ待っていてください。実装人間を倒して必ず戻ります。翌日、トランクスとご飯はよし、今日は何をします？それも大事だが、やっぱりトランクスにも早くスーパーサイヤ人になってほしい。すみません、なかなかうまくいかなくて。そんな感じ。わかりました。今のは爆発音。またしても。ごはんさん、いや、またスーパーサイヤ人に俺が行ってくる。ごはんさん、君はまだ奴らと戦う。でも少しでも助けになりたいんです。わかった、遅れないように。はい、急ぐぞ。被害をできるだけ食い止めるんだ。はい、人造人間ね、許せない。人造人間がいる場所がすぐに分かればいいのに。人造人間の気は探れないからな。お手に回らざるを得ないのが残念だ。そこまでだ、人造人間。よくもひどいことを。なんだい、またお前。こんな奴らさっさと片付けてまた遊ぼうよ。そんな真似はさせない。ごはんさん、僕も。よし、君は俺の援護を頼む。はい。こいつらの相手なんか俺一人で十分だからな。時間をかけても無駄だよ、さっさと終わらせろ。イライラさせるね、まったく。少しでも隙を見せたら命を取るぞ。気をつけろな。俺たちを舐めてかかると。ガキを連れて俺たちと戦おうなんて、ずいぶん舐められたもんだ。そうやってすぐにカッとなるからガキなんだよ。直接に乗るな。みんなの仇を取って鍛えているんだ。あ、バカ。やってくれたな。はい、ごはんさん、すごい。まだ終わってないぞ。気を抜くな。そうだよ。行くぞ。いつまで俺たちに抵抗するつもりだ。
孫悟飯、やっぱり大したことないな。どうせそれまでの奴らみたいに無様に死んじゃうっていうのにさ。そうさ、いくら抵抗しようが無駄なんだよ。その魂は全て俺が引き継いでいる。それが俺たちの力になるんだ。ご飯さん、それでも私たちの方が強いっていうことを教えてあげるよ。勝てる、ご飯さん勝てるよ。油断するな、まだ倒したわけじゃないぞ。うわ、トランクス。この程度で勝てると思ってたのか。これでおしまいにしてあげるよ。おやおや、逃げ足だけは早いようだな。図体はでかいくせにちょこまかと。どこに隠れたって無駄だよ。あいつらにとどめを刺せたかな。もう死んだよきっと。もし生きてるんならまた会うさ。面倒だしそろそろ帰ろう。ふん、そうだな。これか、最後のセンズだ。トランクス、お前が飲め。お前が最後の希望だ。人造人間はいないのか。あ、ご飯さん、腕が、ご飯さん、ご飯さん、よかった、まだ息がある。早く家に連れて帰ればきっと大丈夫だ。くそ、人造人間は強かった。僕はまだご飯さんの足手まといだった。それから数日後、ご飯は片腕を失ったものの奇跡的な速さで回復したご飯は、しかし自責の念に駆られ落ち込む。元気なさそうね。あんたは秘密にしてたみたいだけど。すみません。それにいつもご飯くんのところでし。だって僕のせいで。トランクスのせいじゃないことは分かってるし、こういう時は早く顔を見せて。わかりました。え？ご飯さんに会ったら何て言えばいいか。それに修行な。はい。センズがあったらご飯さんの腕だって治ったかもしれないのに。うん、大した敵じゃなさそうだ。うん、大した敵じゃなさそうだ。
クラズマ戦法よっほっほっほっご飯さんのように強くなれるのかな。うん、大した敵じゃなさそうだ。人造人間をやっつけたいのは本当だけど、本当に僕にできるのかな。よし、来たな、トランクス。早速修行。ゴハンさん。あ、まだ。なるほど、そう。すみません。そう気にするなよ。よくなった。あの時生きていられただけでも。でも。よし。どうやらその状態だと。いいから。そうだな。は？レッドリボン軍のドローンが偵察してるそうよ。逃げ遅れた人がいないか心配だわ。釣りってどこでするんですか？そうだな。西の都近くに灯台がある島があるから。そこに行こうか。はい。誰かと一緒に釣りをすることなんてあまりなかったかもしれない。そうだよな。物心ついた頃にはベジータさんもいなかったものな。父さんか。父さんって釣りをしてたんですか？どうかな。あまり見たことないかも。じっと釣りをしているイメージがないや。そうなんですね。俺はお父さんから釣りを教えてもらったんだ。お父さんが子供の頃は尻尾があったから、尻尾を釣り糸代わりに釣りをしてたんだってさ。トランクス、釣りはできるか？はい。せっかくだから釣り勝負なんて。そんな組手じゃ絶対にご飯さんには勝てないと思うけど。よー、僕だって負けます。さーご飯さんは自分の釣り場へ向かったみたいだ。よし、いい魚だ。
よし、いい魚だ。よし、釣れたぞ。結構釣れましたよ、ごはんさん。どれどれ。やったー。やるな、トランクス。俺の。それで、そうだな。さすがに食べ過ぎたかな。結構釣りましたからね。あ、そうだな。どうかしましたか。いや、いつものトランクスに戻ったみたいだな。あ、ありがとうございます。僕の気分転換のために気を使ってくれたんですね。別に気を使ったわけじゃないさ。これも修行の一つみたいなものなんだから。え、釣りをして魚を食べることがですか。そうさ、お父さんが亀仙人様から教わった亀仙流の教えだよ。よく動き、よく学び、よく遊び、よく食べて、よく休む。日々を楽しく暮らすことも修行の一つだってね。そうか、いい教えですね。こうしてると俺が子供の頃ピッコロさんと修行してた頃のことを思い出すよ。その時はこんなひどい人と二人きりで半年も修行続けるなんて地獄みたいだと思ってたけどね。ああ、そういえばその時は地球を襲撃しに来たベジータさんたちと戦うために修行してたんだっけ。そうだったんですか。そのせいでごはんさんがひどい目に。いや、なんだかすみません。でも今はそのベジータさんの息子の君と修行してるなんてなんだか変な感じだな。ピッコロさんも俺を鍛えてくれるずっと前はお父さんと戦ったっていうし、不思議な運命を感じるよ。そうやって運命でつながっていくんですね。そうだ、君には俺だけじゃなくずっとつないできたお父さんやみんなの思いも受け継いでもらいたいんだ、ごはんさん。だから君は絶対に死んじゃいけない。死なないように俺が鍛える。君は人々の平和を守る最後の希望なんだ。大丈夫、すぐに俺よりも強くなれるさ。僕頑張ります。あ、俺と一緒に強くなろう。そして平和を取り戻すんだ。はい。ピッコロさんがあの時命を懸けて俺を守ってくれた気持ちも今ならよくわかる。君は俺たちが残せる最後の戦士、そして最後の希望。君が命を懸けて守らなければいけないものはこの世界に生きる全ての人々の平和だ。強くなれよ、トランクス。そして数日後、熱のこもったトランクスとご飯の修行は続く。行かれ、もっと行く。
もう少しだトランクス。俺もお父さんも前も言ったと思うが、スーパーサイヤ人になる俺はピッコロさんやクリリンさん、みんなが人造に、そしてスーパー君にはベジータさんの血が流れている。さあ、はい、よし、スーパー、はい、さあ遠慮なく来い。まだ俺に遠慮してるんじゃないか。いえ、遠慮なく。裏をした俺と戦えないようなら、人造人間を相手にしても勝てやしないぞ。人造よりも、人造人間よりも強くならない。あ、そこらくい。よっ、たっ、たっ、たっ、うっ、え、まいっきりこそ。たっ、よっ、くらえません。よし、いい感じだったぞ。ありがとうございます。かなり力をつけてきたな。スーパーサイヤ人になれればもっと戦えるのに。それだってもうすぐなれるさ、きっかけさえあれば。都が人造人間め、とうとうこの町まで。今度こそ。ああ、ゴハンさん、その体じゃ今の俺ではトランクスを守りきれないかもしれない。トランクス、君はここにいるんだ。いいな。嫌だ。ゴハンさんが行くなら僕も行く。もう十分強くなったはずだ。トランクス、人造人間の力を甘く見るな。もう足手まといにはなりません。僕、ゴハンさんと一緒に戦いたいんです。そうか、分かった。トランクス、行くか。君は最後の希望だ。もし君まで死んでしまったら、地球を守る戦士は誰もいなくなってしまう。何年か先、あの人造人間を倒す可能性を持った最後の戦士が。君がいるから、俺は全力で戦える。トランクス、君なら俺を超える戦士になれる。自分の力を信じて、強くなれよ。人造人間で俺たち人間の意地を見せてやる。いざ。やめなよ17号。ここはもうろくに人間が残っちゃいないよ。もっと大量に人間どもが隠れていそうなとこへ行こうよ。慌てるなよ。もっとじっくりやろうぜ。あっさり全滅させてしまったんじゃ、俺たちの楽しみはなくなってしまうんだぞ。孫悟飯、またお前か。今度は逃がしはしないよ。フルパワーで殺す。
俺は死なない。たとえこの肉体は滅んでも、俺の意志を継ぐ者が必ず立ち上がり、そしてお前たち人造人間を倒す。行くぞ人造人間。そう熱くなるなよ、孫悟飯。すぐに終わらせてやるよ。もうお前と遊ぶのも飽きたしね。どうした、あのガキがいないじゃないか。お前たちに話す必要はない。はっ、人間はやったら終わらせるの。ここまでやるとは必死じゃないか、孫悟飯。遅い、しないよ。隙だらけだぞ。もう少し楽しめると思ったんだけどね。お前一人ぼっちで勝つつもりかい。クソ、しつこいやつだ。これだけでも十分だ。このままお前たちを仕留めてやる。そうだ、クソは消えろ。はっ、もう逃がしてきたんすか。弱いね、弱すぎるよ。うわっ、はっ、消えろ。はっ、うわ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 っ、どこに行こうと無駄な武装はしないよ。こっちこそ覚悟するんだな。もうお前はおしまいだって言ってるだろ。お前たちを倒して終わりにする。あっ、ごめん。あっ、クリア。どう、はい、クリア。キーマはぁ、うわっ、はぁ、うわっ、うわっ、どこ見てんの。はぁ、あっ、はっ、はっ、どこからこんな力が。はっ、はっ、はっ、なんてな。がっかりさせて悪いが、俺たちはまだ半分の力しか出してないんだ。もう逃がしはしないよ。もっと必死にやれよ。もうやめたら。諦めなよ。そんな。そらそら、かかってきなよ。
笑っちゃう。できるものならね。ほら来いよ。俺たちを倒すんだろ。もういい加減くたばりなよ。最後の抵抗を見せてみろよ、孫悟飯。もう一気に終わらせちゃおうよ、17号。そうだな。もういいだろう。感じられない、ゴハンさんの気が。ゴハンさん、ゴハンさん、嫌な予感が止まらない。どこだ、ゴハンさん。弱かったから僕を守るために、ここにいるんだ。きっと気を失ってるだけだ。大丈夫だ、ゴハンさんが死ぬはずない。あれは
ハンさん、ごはんさん、ごはんさん、嘘だ。ごはんさん、ごはんさん、ごはんさん、ああ、トランクスはついにスーパーサイヤ人になることができた。だがその代償は、それから約3年後、人類の敵、そしてご飯の仇である人造人間を倒すため、ただ希望をつかめ、人造人間との最終決戦。ただいま母さん。おかえりトランクス。自分でもやっと手応えを実感できてる気がする。はい、そう、ああそうそう、なに気のない返事ね。タイム、わかってるよ。これが完成したら、あんたはまず過去のソン君、ご飯くんのお父さんに、真珠と彼が生きていたら、次にもう一度人造人間が現れる時代に行って、そこで人造人間の弱点や倒でも、いくら過去に戻ってもこの世界をやり直せるわけじゃないし、死んだみんなが、ええ、そう、父さんだって、それに過去に戻らなくたって、今の俺なら、トランクス、頼み事？あんたなら簡単な用事よ。さっきだけど、大事なパーツの原料が足りなく、構わないけど、どこに行けばいいの？パオズ山よ。ご飯くん、というか、あ、原料が取れる詳しい場所は忘れちゃったのよ。父さん、最近父さんたちに顔を見せて、お願いね。はい。ああそうそう、忘れてたわ。はい。まずは父さんたちに話を聞かないとな。何？父さんか牛魔王さんなら、原料が取れそうな詳しい場所を知ってると思うんだけど。最近は修行に集中してて、様子を見に行けてなかったな。ごはんさんが死んだことを父さんに伝えに行った時は、見ていられなかった。父さんたち、元気だろうか？
うん、弱そうだな。Thank you.